ない15年来の友情に日々が入るもんだろうかと。あ、これはもちろんこの TV ドラマの番組の、この貿易体制。あっ、でやるよ。うるせえよ、黙ってろ。俺うるせえ、弟中でやるよ。あれだろ、あ、お相撲さん、分かったよ。お相撲さん、そんなに言うなら、中でお前の中で。アントニオ本田先生、何か違うものが見えるんですか。何を見ているんだと。本当ですね。そんな性格が違う。お、素晴らしい。本田さん、チャンスであるから。まあいい、俺が決めた。膝打ってもこれ以上試合でいいねえな。ギブのアップ、ちょっと待ってさ、ちょっと待って。でも、ギブアップする前に、俺実は昨日徹夜で昔話考えてきたんだけど、それだけやらせてもらっていいかな。創作昔話ゴンギツネ。あれおそらく、うん、ゴンギツネが聞こえてないです。ちょっと待って、あ、耳塞いで聞こえないんじゃないか。こんなこともあろうと思ってな、はい、俺は奥の手を考えてきたんだ。今からそう人間にゴンギツネを憑依させて、新たなゴンギツネを生もうと思う。誰に憑依する。うん、ゴーン。おお、岡谷選手。おー、よっしゃー。いや、困るよ、アントン。何が。お、岡谷に狐にしちゃ、うん、一応、セコンドラウンドとかいろいろあるんだけど。ダンスにいるよ、吹け。今から、ゴンギツネに憑依されたこの二人に、今日のゴンギツネをやってもらう。どうだ、めちゃくちゃ楽しそうだな。アキト選手のテクニックを生かせるシーン、なかなか訪れない。そうですよね。テクドロキック、いや、大きいアキトさん、寝かしてしまえと。おー、チェイス、いやー、頑張って、頑張って、キャー、後ろ、後ろ、まだやる、いろいろ、よな、あー、続けた話ですよ。本当ですね。アキトさん、一生懸命セコドルでしたからね。お、しこ、いや、いいですね、樋口。あー、長カウンター、バックフリップ、フォークスラム。お、駆け上げられた。危ないぞ。うわー、カウンター、うわー、さっきのボディスラム、開始です。そう、やるか、まだやりますか。今度はエルボーまで繋ぎたい。早い、早い、早い、学んだ、学んだ。パカッと、そして勝ち、アキトエルボー。おー、ジャンピングリー、ジャンピングリーです。素晴らしいスタートですけれど、さあ、それで秋山選手がどう出てくるかな。しかもですね、秋山純といえば若手に対してこの恐怖の場外戦、そうなんですよ、かけることが多いんですが、あえてそのフィールドに乗り込んでまいりました渡瀬です。でも試合が終わった後に突っかかってきたことに対して、試合中に行ってこいと、はい、言っていたので、もう今回は試合中に全部出さないといけないですね、渡瀬選手は。え、だからどう、そう、どう自ら、ね、戻しますよ。あ、違う、これは嫌です。あー、危ない危ない危ない、後頭部に2ドロップって言うんですけれども、これが本物だと。あー、背骨、背骨、あー、崩れる。さあ、秋山が打ってくると顔を突き出す。クーラー、顔面蹴り、ドロップキック。よもや、もしかして顔面、秋山純也、顔面、顔面を表せない、表せない、表せない、面蹴り。さあ、これは確かにチャンスだ。渡瀬、秋山純にミサイルキック。秋山選手の体をコントロールするだけでもね。そうなんですよ、あのね、寝ている秋山選手、コンコースだけでも相当いい。うわぁ、バックドロップを狙っていたときに、サイドヘッドロック。さあ、これ決まる、決まる、決まる。タップスしまうのか、消さないために
るのかな。すごいですね。見てるだけで自分のこめかみが痛くなってきます。ところですよ、チャンプ。よく見えてますね。まあね。あ、飛んでくるぞ。そこに飛びついていたクリス・ブルックスです。今ちょっとチラリとカリスマが見えました。カリスマどこにあったかと思いましたけど、何かちょっとこの画面の隅の方でフラフラと歩いてる感じでしたね。なんか防犯カメラを見るようですね。本当です。あ、映ってる。佐々木大輔の目撃情報が入ってまいりました。おー、こんなところに。そして早めに逃れていきたい。さあ、クリス・ブルックスが戻ってきた。おー、体を上げて、体がかり、さらにスパインバスター。お、どうする。ボストンか、ボストンか。お、ここにブルックスが何か狙ってるぞ。セカンドコーナーから背中に先頭。可能性としては、まあ、カリスマ憎しというところで吉村クリスがそういったものはなさそうですね。さあ、吹っ飛ばす。川さん、そこにサムソンクラッチ。長い逆水平、潰れた。これごと、なんだなんだ、二人がかり、二人求めて、ハーフマストンクラブ。いや、いい足してますね、吉村選手。少し見てください、クリスの胴ぐらいの足。本当ですね。次の挑戦者は、俺が決める。家にいてな、俺もちょっと暴れ足りねえからよ。ハードコアがやりてえな。ハードコア、勝つまた。勝つまたいいのか。いるからだけど。意識してたんです。してたんですね。俺のもう一人の俺、スーパーハードコア勝つまただからな。スーパー。佐々木さんに勝てる確率は 1% なんだよ。あれ、なんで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 。DDT のファンの皆さん、お久しぶりです。バーサラの小高勇です。次、ハードコア。 DDT の主なタイトルほぼ全部取ってきたけど、そのベルトは俺まだ迷わない。しかもハードコア。佐々木さん、俺と言いましょう。すいません、面白そうなのが出てきたじゃないか、勇さんよ。俺はいいよ。こんな金ピカのベルトは俺も飽きたいと思って。それとアイアンマンぐらいだろうと。では、ちょっと待ってください。佐々木選手は勝俣選手を挑戦者として示して、勇選手の挑戦も受けるっていうことでいいんですよね。ということは、今回と同じく 3way マッチで勝俣やったらどうですかね。チャンピオン、そうしましょう。ね、3way マッチ。いや、イサミさんとシングルのが面白いだろ。カツマタいらねえだろ、やってろ。そりゃそうですよ、自分で脅したんだもの。チャンピオン、 3way マッチでいいですよね。もう返事できないじゃないか。はい、OK ということなので。あ、そう。じゃあ次のタイトルマッチはチャンピオン佐々木大輔対挑戦者カツマタ俊馬対挑戦者小高イサミ、 3way マッチで決定いたします。まあ、多分いわゆるケアマッサージとかも吉彦選手には必要ないんでしょうね。ないのかもしれませんね。それとも自分から行かないですから、ね、そうですね。でそれで相手をイライラさせて、これもうダメですよ、竹下選手。吉彦のもうツボですよ、はい、こんなにイライラしちゃダメですよ。水分を使ったかのように、自然な形での脱力。ドロップダウンからさあ、吉彦さん人工衛星ヘッドスタースコイップ、たまらず竹下が場外へ。さあ、フルスイッチが入った。変幻自在の吉彦のこの体重、そしておおー、ラリアット、抱え上げて。あー、これは危ないな。ものすごいためを作った投げ捨てパワーボムです。
そしてそんなハンマーラゲスティジャイアントスイング、さあ室伏だ、室伏だ、あれカメラマンが直撃しましたよ、はい、ロープを掴んだが下がれたバックドロップ、足を出す、そのまま取られてないです。スクールボーイ。カウントは2。バスター。おお。出るのか。場外のブレインバスターはですね、まあ、ほぼほぼヨシッコの体力を奪ったと思われるんで。待ってます。あ、ヨシッコもかなりちょっともう力が入ってないですね。はい、た今度はヨシッコ。ヨシッコもスープレックスになっています。これはそれはダメ、それはダメ、ソファン含めてのビザはまずいですね、危ないですよ、あーあれ、キソレフリーが巻き込まれオラと全員に4対1はちょっとさすがに卑怯では、さで置くべきか、結ばれてる結ばれてる結ばれてる、何何何、いやいや痛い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 、どうなってんだどうなってんだ、エルヌド、え、そう顔もコンパクト、パスだよ、はい、ひどいですよ、ヨシヒコのなんかモビルアーマー形態、ね、ああいいですね、これ可変しますよ、ほら可変した、知らないからな、こっからだから最強ですさあオールアウト全員に蹂躙されて、最後は決めるか竹下幸之助、もうすでに勝ち誇った、ああ、え、何、また照明が、照明が、おお、おお、あれ、ちょっと待って、記憶が、あ、秋彦、秋彦、秋広、秋広、秋広だ、そう、秋広、秋広って、両国で前、ほら、総研ゴールデンクスの所属の、この黄色い髪、覚えてますよ、秋広ですよ、秋広、ああ、さあ次に組み合いました遠藤哲也と田中雅人です、おお見応えありますね、ここはこのダムネーション対田中原島ということで、チームで言ったら当然ダムネーションがあるわけですけれども、はい、原島田中君は初めてだと言っても、何かもうそういったチーム力、その連携とかいったものを超越したものがね、それぞれありますので、ね、うん、自分の力の選手だとどうしてもやり合ってしまうと、それは高尾選手もそうだと思うんですよね、まあ、特に高尾総馬は、まあ、この弾丸選手に自分のエルボーが通用したというので、うん、さらに自分のエルボーパッドというものに強い、まあ、自信を、なるほど、身につけたという話です、食らったらきつい、そしてお互いそれで勝負をし合ったら不利だということが分かっていてもね、やり合ってしまうし、それで何かこう自信を得るというか、前回コメントで残したように再びファンが戻ってくるときには自分のチャンピオンでやりたいと、そうですね、自分のチャンピオンとしてゲームになります、でも勝てるのかな、このチャンピオンに強い、さあ来るぞ来るぞ来るぞ、スライディングにかわした、ハンドスプリングオーバーヘッド、おい、どうだ、ちょっと青木選手、今ここに出てきたということは、いつでもどこでも挑戦権を使うということですか、はい、え、それは田中選手の持っている KO リーグ無差別級のベルト、それとも遠藤選手の持っている無差別級挑戦権、刀、どちらに使うんでしょうか、ベルトをいただきに参りました、わかりました、それでは来ましたね、無差別級選手権試合、急遽開催します、
ちょっと村田さん、なんかすごいです、ごちそうとごちそうです、そうですよ、いやー弾丸チンしたいバカ様今、いやでもこれ田中選手も一緒に乗った後だし、多分状況もよく分かってないし、心の準備もできてないし、しょうが田中選手のフィールドですよ、いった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 、さあ落ちてみながら相手のフィールドに入ってきた、あ、つくれ、え、今出てくるの、薄かった、いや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 、これは落ちてみにとっては、これがあこれでもう徹底してますね、やっぱりそのそうですね、まあ、腕狙い腕重視でもだからその弾丸だからこの運動だから肘っていうのはね、はい、鉄則ですよね、このタイミングだったらいけるっていう、やっぱ青木選手なりのあったんでしょうね、確信めいたことが、おさあこのボールさあこれ変形の感じからこのボールになってきて、ちょっと田中選手がこれ何もできないですね、こんな田中選手見たことないですよ、まあ1試合戦った後とはいえ、まあ、ほとんどこの青木真也のサブミッションの沼にはまり込んで油汗と悲鳴を上げています、決めさせません、こうリズムにリズムで返すのか、リズムを超えた、あ指指指、エスケープすらできないか田中将人、もう胸とかと手首とかね、もう人のありとあらゆる感性集中してるので、ちょっと心配ですね、さあ、これはもらえない、これはもらえない、さあギリギリかわした、そうだ、田中将人には肩に擦り傷があります、手術して、ね、二度と剥がれないようにということで、それを上回るだけの筋肉をつけてはいますけれど、はい、